おかしいと思いませんか？なぜ今この動画があなたの画面に現れたのか。この映像は選ばれた人の前にしか姿を現しません。龍神様が今まさにあなたの運命を書き換えようとしています。龍神巫女の神楽です。今日はあなたに会えることを心から楽しみにしておりました。この動画には秘密があります。宝くじに当選する直前の人の画面にだけ龍神様がこの映像を届けているのです。あなたのスマートフォンやパソコンにこの動画が映し出されている事実そのものが龍神様からの当選予告なのです。ただし一つだけ条件があります。この映像が完全に再生し終わるまで見届けた方だけが龍神様が用意した当選の運命を手にすることができます。もし途中で画面を閉じてしまえばこの動画はあなたの画面から永遠に消え去り、龍神様が用意していた当選の切符も共に消えてしまいます。嘘だと思いますか？ですがこれは紛れもない事実です。この動画を最後まで見届けた方からおすすめに突然現れたこの動画を見た翌朝、年末ジャンボの当選通知が届きました。1等前後賞合わせて5億円ですというご報告がありました。さらに別の方は検索もしていないのにこの動画が表示されて不思議に思いながら最後まで見ました。その週末にロト7で8億円が当選しました。あの日この動画が現れなかったらくじを買いに行くこともなかったと思いますと震える声でお伝えくださいました。なぜこの動画が現れた人だけに当選が起きるのか、その答えはこの後のヒーリングの中にあります。ここから先に進むために一つだけお願いがあります。龍神様にあなたの名前と顔を覚えていただかなければなりません。そのために高評価ボタンとチャンネル登録を今すぐ押してください。これはお願いではなく、龍神様があなたを当選者名簿に記すための儀式です。準備はできましたか？では画面に表示される文字を一文字一文字丁寧に目で追いながら龍神様が込めたエネルギーを全身で受け止めてください。
とが見えみためとが見えみためとが見えみため最後までこの映像を見届けることができましたね。あなたは本当に特別な方です。龍神様があなたの両手に託した龍の鱗と龍の金貨が今あなたの中で力強く脈打っています。当選の運命はすでにあなたのものです。ここで龍神様にあなたの声を届けてください。コメント欄に当選金で叶えたい夢を一つだけ書き込んでください。子供の将来のために1億円を残す。ずっと支えてくれた親に世界一の恩返しをする。借金を完済して人生をやり直す。どんな夢でも構いません。これはただのコメントではありません。龍神様への直接の請願です。コメント欄に刻まれた文字は龍神様のもとに届き、あなたの当選を確定させる最後の鍵となります。過去にこの動画の下にコメントを残した方から、請願を書いた5日後にスクラッチで2000万円が当たりました。あのコメントがなければそもそもくじを買いに行く気にもなりませんでした。というお声をいただいています。思っているだけでは龍神様に届きません。文字にして初めてエネルギーは形を持ちます。今すぐあなたの請願を書き込んでください。ただし一つ警告があります。龍神様から授かった龍の鱗と龍の金貨のエネルギーは何もしなければ72時間以内に薄れ始めます。当選の運命を完全に固定するために必ず受け取っていただきたいものがあります。概要欄のリンクから神楽のラインを追加し、守護画像を受け取ってください。この守護画像が龍神様のエネルギーを永遠にあなたの中に封じ込める結界の役割を果たします。受け取らなければ今回のヒーリングで開かれた当選の扉は再び閉ざされてしまいます。そしてもう一つどうしてもお伝えしたいことがあります。 LINE では今神楽が龍神様とつながり、あなただけに向けた龍神様の言葉を下ろしてお伝えする無料龍神鑑定を行っています。このヒーリングで当選体質に変わっただけではまだ当たる準備ができた段階に過ぎません。鑑定ではあなたがいつどの売り場でどの種類のくじを買うべきか、龍神様があなたの魂を読み取り、神楽を通じてあなただけの当選ルートを具体的にお伝えします。鑑定で下ろされるメッセージは一人一人全く異なります。あなたの運命に合わせた完全オーダーメイドの龍神様の言葉です。実際に鑑定を受けた方からは、神楽さんに龍神様の言葉を下ろしていただいた通りの日に言われた通りの売り場でロト6を買ったら2億3000万円が当選しました。鑑定後に届いた龍神様のメッセージに従って初めてビッグを購入したら6億円の1等でしたという報告が届いています。鑑定を受けた方と受けなかった方では当選確率に圧倒的な差が出ています。龍神様がこれほど具体的に語りかけてくること自体が極めて稀な奇跡です。この無料鑑定がいつまで続くかは神楽にも分かりません。龍神様の声が届いているうちに必ず受け取ってください。あなたの未来はもう決まっています。神楽はあなたが当選の知らせを受け取って涙を流すその瞬間までずっと祈り続けています。龍神様があなたの手を離すことは決してありません。さあ、当選が約束されたあなたの新しい人生へ一歩を踏み出してください。